気持ちになりました。三菱その感じだった最大 20% ポイント還元。よくドリンク名人言われるんですけど、ドリンクメイトなんですよ。ドリンクメイトは何でも炭酸でできるから、強炭酸ジュースも作れるんです。ドリンク名人になろう。だからドリンクメイトです。タルブランドも多そうです。少し嬉しい気持ちになりました。初コープです。